どうも、クーニンです。今日はですね、僕がよく行くラーメン屋の紹介したと思います。僕結構ラーメンにはうるさくてですね、特に家系ラーメンが大好きで、いろんな家系ラーメンを食べ歩いたりします。一番よく今まで行ってたのは早稲田にあります武道家ってとこですね。東大線早稲田すぐ降りてもうすぐ見えるところなんですけども、他に行った家系でいうと、もう本家の吉村屋ももちろん行きました。あとは甘煮屋、六角屋、武蔵屋、無敵屋、これ池袋のとこですね。あとはまあそのさっき言った武道家、中野の2代目武道家も行きました。一六屋、あ、山岡屋か、山岡屋も行った。聖夜も行ったでしょ。聖夜も何回か行った。戸越銀座も行ったし、あそこも共同のところも行ったしっていう感じで、そういう感じで結構行ってるんですよ。そんな中で一番美味しいところを見つけました。そこはどこかというと、大井町にあります浜トラ屋ってとこですね。浜トラ屋、ここ最高っすね、マジで。何が最高かっていうと、まず麺の硬さがいい。僕あのいつも頼むときはちょっとしたこだわりがあって、あの麺は粉落とし、太麺ストレートなんですけども、全然粉落としでいっちゃいます。でそのいつも粉落とし加減がなんかそのまあなんか粉残ってんじゃんみたいな状態だったり、柔らかすぎじゃんっていう状態が結構多かったんですよ。で武道家もわりかしずっとその粉落としてた、粉落としの僕の思ってるクオリティで来てくれたんですね。でもそんな武道家を超えてしまったのが本当ハマトラなんですね。麺の硬さも最高でしょ。で麺の種類は違うんですよ。武道家は確か麺の種類がいろいろあって、家系でも堺製麺っていうのを武道家使ってるんですね。堺製麺っていう製麺所の麺を使ってるところが、まあ家系としては一番多くて、まあ、一番有名どころの麺を使ってる。堺製麺、丸山製麺っていうこの2つ、2大巨頭は家系でもかなり有名な製麺所なんですね。でその浜虎ってところは大橋製麺ってとこ使ってるんですね。大橋製麺も多いっちゃ多いですけど、まあ、その堺製麺と、丸山製麺と比べると、あの使ってる店舗は、まあ、少なくなるっていう感じですね。さらに僕はこだわりがあって、スープの量が結構家系ラーメン多いんですよ。まあ、写真で見てもらうと分かるように、もう本当にもうお皿もう負け負けぐらい入れちゃうんで、麺がほとんど見えないぐらいでもうスープで埋まっちゃうんですけど、僕それあんま好きじゃないんですよ。だっていつも僕はオーダーするときは、そして麺この落としの油普通、スープの濃さ普通で、スープの量を少なくしてくれって言うんですね。でその少なくするっていうのもなんかまあ言ったらまあ人の感覚なんで、僕からするとまだ多いじゃんっていうところ結構多いんですけど、ちゃんとハマトラはその辺もちゃんと抑えてくれる。あとは僕2回目からこの前来ましたよね、これでしたよねみたいな、固め言ってましたよねみたいな、今回も固めいいですかみたいなことを言われて、顔をすごく覚えてもらえたっていうのもすごい印象良かったですね。金髪のお兄ちゃんいるんですけど、ものすごい感じいいんですよね。本当人の顔と、あと食べたそのラーメンのそのオーダーを覚えるのがすごく早い人だなっていう思いましたね。でまあラーメン自体もすごく僕それで、あの味の濃さとかもちょうどいいんですね。スープも濃くてこってりしすぎずちょうどいい感じ。結構なんか僕が吉村とか行った時は吉村薄いなと思ったんですよ。武道家がやっぱ濃かったんでと思うんですけど、武道家の濃さよりもちょっと薄いけども食べやすいぞっていうぐらいがハマトラ屋の感じですね。であとハマトラ何が言ってたの、コスパがすごくいい。武道家も650円っていうすごい安値だったんですけど、まあ、他のところで大体680円とか700円とか取ってくるんですね。でプラスご飯を100円とか払って頼むんですけど、ハマトラ屋はあの18時まで行くと650円でラーメン食えて、ご飯は無料でついてくるんですよ。で、まあ、僕はもう常連だからかもしれないですけど、小ライスって言ってるんですけど、全然おかわり自由で大盛りでもガンガン食えますから最高ですね。マジ最高だと思いますね。プラスしかも武道家もご飯無料なんですよ。ただ武道家にないサービスとしてトッピングがかなり充実してるんですよ。浜虎の、1回行ったらなんか券がもらえるんですけど、会員券みたいなもの、それを差し出すと、まあ、煮卵だったりチャーシューだったり、あとは海苔だったり、もしくは麺を大盛りするだったりっていうのを無料でそのプラスでオーダーできるんですよ。ラーメンプラス
そのチケット見せると卵ついてきたり海苔がついてきたり麺が大盛りだったりっていうすごいオプションがタダで受けれるっていうすごい良さがあって、さらにですよ、それプラスで刻んだね玉ねぎとかも言ったら出してくれて入れ放題なんですよね。だから僕それが本当感動して、玉ねぎだとマジうまいですよね、家系ラーメンってやつは本当にうまいですね。で米もすごい粒が立っててめっちゃうまいですよ。どこの米使ってるのかって聞きたいぐらいなんですけど、ちょっと恥ずかしくて聞けないっていう、まだ聞けてないんでちょどこの米使ってるか分かんないんですけども、プラスですよ、まだあるんですよ。お子さんいらっしゃる方は子供ラーメンってのがついてくるんですね。全部その半盛りなんですけど、ちゃんとチャーシューとかほうれん草とかも全部入ってて、で多分スープちょっと薄めてるんですよ、ね、色は明らかになんかクリーミーな色してるんで、多分なんかちょっとブレンドしてる気がするんですけどね、食べてないのは何とも言えないですけど。でそれ無料ですよ、しかも。だから結構子連れで子供連れてきてる家族も来てたりとかもしますし、普通になんか女子とかも一人でラーメン食いに来てチケット渡して、私も溜まっちゃったみたいな人もいたりとか、結構女子からも受けてるようなラーメンなんですね。で僕は大体いつもそこ行くのは18時ギリギリぐらい、17時50分とかぐらいに行くことが多いんですけど、まあいつもその温かく迎えてくれますね、その行った金髪のお兄ちゃん大体いるんですけど、今日もこのお年でスープ少なめでいいですね、わかりましたっていう風にいつも言うんですけど、本当気持ちよく毎日ラーメンを美味しく食べさせてもらってますね。最近ずっとその東京マラソンで体絞ってたんで行けてなかったんですけど、まあ東京マラソンも終わりまして、これまあ久しぶりに行ったんですけど、2ヶ月ぶりかな、本当に2ヶ月ぶりに行ったんですけども、全然覚えてましたね。という形で今日は僕の、よく行く大井町の浜トレアというね、家系ラーメン、家系ラーメンから僕は一番美味しいと思ってます。製麺所は、大橋製麺を使ってます。でご飯は無料、18時まで行くと無料、18時以降お金かかりますけどね。で食べ放題でトッピングとして、チケット持ってれば煮卵、チャーシュー、海苔、麺大盛りどれかをからオプションで選べますと、プラスで刻み玉ねぎとかは自由に入れれるという感じですね。で朝行くとチャーシューのなんかそのポロポロしたやつとかも全部バーって入れ放題らしいんでね、僕それまで行ったことないんですけど、まあそのブドウ缶もそうだったんですけどねっていう感じでした。でまあちょっと話また戻すんですけど、まあ、家系ラーメンで僕はベスト3だと思ってるのが、その大井町の浜トレが1、2番目が早稲田のブドウ科ですね。でもう一個が今思い出したんですけど、神田にあるワイズっていうところでしたね。チャーシューがめちゃめちゃうまかったですね、あそこが。スープはかなり濃いところでしたね。でワイズっていうのもなんとか屋って、家系っていつもなんとか屋っていう家がついてないんですけども、ワイズすごい美味しいんで、そこもチェックしてください。ということで今日は、僕のよく行くラーメン屋の紹介しました。野球とは全然離れてしまいますけれども、どうしても紹介したかったので紹介しました。いいね、チャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。今後ともよろしくお願いいたします。それでは失礼します。